い、じゃあ赤までカチン。じゃあ外します。はい、じゃあ開いてください。はい、噛んでください。で、今度、そのまま噛んでてくださいね。で、今度左にぐーっと。耳がつくぐらいのこうぐーっと。そうそう。一回叩いて。で、しっかり噛んでてね、ちょっと引っ張りますよ。外します。で、今度反対ですね。開いてください。はい、噛んでください。で、今度右にぐーっとお耳くっつけてください。で、しっかり噛んでてください。外します。開いてください。ちょっとこれ持ってていただけますか？で、お顔を少し上にこうしていこうか。そうそうそう。少し上にこう。そうそうそう。でね、少し浮かせるような感じに似てる。そうそう、上手。じゃあ口の中に薄い鏡が入ってますね。開いてください。鼻でゆっくり息つけてください。ちょっと一番大きく開いてください。そのまま持っててくださいね。で、今度下にくるくるっと回します。はい。じゃあまたお顔上にグー。そうそうそう。じゃあ口の中側に入ります。で、手を喉の方にしまおうか。そうそうそう。しっかり引っ張ってね。はい、外します。じゃあもらいますね。じゃあ押します。口ゆすいでください。そうすると水が出るので、ゆすいでください。はい。ちょっと一回拭いて。よいしょ。はい、じゃあまたね、これを覆うからね、お口閉じてください。はい。いつも通り息してね。じゃあ外してください。で、ちょっと声のお口の中入れるよ。ちょっとあったかいよ。口開けててね。まだ開けてて。で、今からティッシュ入れるから、ティッシュと一緒に噛んでね。そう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 。で、ぐーって噛んで。そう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 。上手。ちょっと頑張って噛んでてね。じゃあ、まいこちゃんお手伝いしてください。ここ両手で持って。さっきみたいに耳の中に入れてください。ちょっとごめんね。入った？じゃあ今度ね、目と目の間にこの黒いのを落とすよ。頑張ってしっかり持っててね。ちょっと動かすよ。で、今からちょっと大きな音がするけど、頑張ってね。
で、この上にちょっと立ってください。立って、で、かかとをこの四角い箱にそうそうそうつけて、真ん中の線あるよね。その真ん中に合わせて、つま先とかかとと。そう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 。そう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 。もうちょっと真ん中に寄せらピタッてつけることできる？ここかかとと。そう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 。右足もうちょっと。そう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 。もうちょい行く？そうそうそう。で、今から1分間ね、なこちゃんのバランスを取ります。で、まっすぐ前を向いて、手はブラーンって横についてくださいね。で、今から1分間測ります。で、頭こっちつんってね。粘土持つ？使ってみる？これがね、固まるんだよ。よし、頭カツンつけてね。で、頑張ってベロさん上に上げてね。ベロさん上。そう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 、上手。よいしょ、頑張れ。ベロさん上だよ。ベロさん上。ベロ上に上がる？そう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 、上手。上手。そうそうそう、ベロさん頑張って上に上げよう。そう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 。もうお鼻でね、呼吸してると終わっちゃうからね。頑張ってお鼻で一緒に呼吸しよっか。そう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 。で、吐いて。そうそうそう。で、吐いて。で、吐いて。そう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 。そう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 。吐く吐く。そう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 。あきちゃん上手だよ。そうそう。吸って、で、そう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 。もうちょっとね。そうそう。そうそう、上手。どう？粘土さん固まった？買ってごらん。固まったね。よし、じゃあ外そうか。いいよ。頭コツンつけててね。そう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 。よいしょ。お口よくゆすごう。口ゆすごう。頭コツンつけてね。いくよ。そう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 。お鼻でゆっくり吸って吐いて、そうそうそう、はい、ぐーって下向いて、下向いて下向いて、タオル、黄色いタオル見るんだよね。そうそうそう、黄色いタオル見るんだよ。そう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 、もうちょっとお口開く。そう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 、ちょっと押すよ。ぐーって。そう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 。上手。お鼻でゆっくり吸って、そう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 、吐こう。そう上手だよ。粘土さんどう？よし、じゃあ外そうか。よし、頭こつんつけてね。頑張ったね。でよ、ちょっと力かかるよ。よいしょ、頑張ったね。よし、お口よくゆすごう。